待っててね。今入れるよ。そう、少しより。そして、参りましょう。寝ちゃうからね。すぐ戻るよ。オープンが白。足の運動。手を横に振りながら元気に足を伸ばして。1、2、3、4、胸を反らせて。ずっと。遅くなってごめんね。にゃん。あ、ご飯まだあるね。よかった。ただいま。のび。ファスナーに興味津々。スリ。